私どもこの県民会議事務局の目標としましては、広島に来られた方々に広島に来てよかったと思っていただける。広島市議はサミットの会場に選ばれるような自然豊かな小さな島があるんだなということで、よくいただいて楽しんでいただけられたと思います。サミットに関われる、この高校生の時に関われるってことは一生に一度あるかないかだと思うので、関われてとても光栄だと思っています。このボードを見ることで、その G7 サミットまであと何日かっていうのを実感していただければ嬉しいなと思っています。こうなるけ、ただ今の状況的にはこんな場所が合ってない。G7 サミットのアピールとして7羽の鳩を少し強調して装飾しています。一番に伝えたいのは広島の平和への思いなのですが、このカウントダウンボードを見てサミットというものに少しでも興味を持っていただければなと思っています。電気配線を行っています。どう丁寧にやったらいいかっていう、その見た目を良くするために頑張っていました。こちらのタイマーは30秒ごとにアニメーションするようにプログラムしてあります。神社の鳥居をイメージして木材の一部を赤い塗料で制作をしました。毎日見るところに置いてもらえたら、やっぱり意識はすると思います。